浅田真央選手と20日違い、同じ9月生まれの14歳です。世界ジュニア初出場、この選手がグランプリファイナルで銀メダル、浅田選手の次の順位でした。初出場、韓国のジュニアユナ・キムでした。もったいないですね。そうでしたね。ループジャンプでした。彼女、ループは得意な方なんですよね。ただザンブニーが回るじゃないですか、リンクの中を掃除するっていう、でそうしますとどうしてもこの両サイド、ここがなんていうんですかね、一番長いところの両足がどうしてもこう坂になるんですよね。傾斜がつくんです。そうしますと、そこで飛びますと、やはり坂ですとスピードが出ちゃいますでしょ。で試合になると本当は飛ぶところよりもちょっと遅れ気味になるじゃないですか。でそこにはまってしまうと飛べなかったり転んだりすることが往々にしてあるんですよ、選手は。そうなんですか。多分ギリギリいってますでしょ。それだけじゃないとは思いますけど、もちろん。ここはカナダです。カナダはリンクのサイズがやや小さめなんです。小さいのではなくノースアメリカサイズって言って、アイスホッケーに長いんですね、61とか。長いんですね。それで幅がですね、25、6かなぐらい、幅が狭いんです。ですからちょっとプログラムもこう変更していかないとなんていうんですか、非常にオリンピックサイズで滑ってる人たちにとっては滑りにくい。そうなんですね。ですからミシェル・コアンなどは、まず一番最初に行った時にその氷のサイズに合わせて自分がどこでそのエレメントするかなっていうのをざーっと曲をかけながらこう選びますね。そうなんですか。選びますっていうか、もうそこを、やるわけではなく、ここでこうっていうかね、配置をする考えてから
次の練習の時にきちっと止めていく。あ、そうですか。なるほどね。まあ、リンクは一応規定があるんですけれども、それでも違いますものね。そうですね。はい。The scores, please, for Yoona Kim from Korea. ジャンプのミスがありました。3回転のループジャンプでThe technical score. ですからこれはマイナス4ですね。大きいです。25.53. The program テ component クニカルエレメン score ツは 25.53 でした。 24.14. The そして total 5コン segment ポーネンツ、 score トランジションは 48.67. 5.93 で、6点台間近ですけれども、 Yoona 6点 Kim 台に乗ってます。 is 6 currently 点 in 台出てましたね。 fifth place. そして転倒によるディダクションが1あります。 48.67 でした。